塔はあそこだな。本当にこんな市場のど真ん中にお宝があると思ってんのか？まあ普通はないよな。でも普通じゃないかも。失礼。そうだかな。Rappelle-moi ce qu'on fait là. Tu m'as dit que tu voulais manger plus salé. Ils ont pas l'air frais, ces poissons. Bonne idée. Tu t'occupes de le préparer? C'est combien? Ne poser à côté des autres. 取るよ。これどこで？そいつは掘り出し物だ。安くするよ。$500だ。冗談だろ。偽物かもしんないし。$50でどう$400だ。本物だよ。欲しがってる奴は他にもいるんだ。頼むって。200は俺の全財産。$300以下でそれを売るつもりはないよ。これが限界だ。分かったよ。300ね。ネイト、マジで決まりだ。どうだ？交渉うまいの認める？どうだかね。Regardez où vous allez. リンゴ On は va tomber. 取れたてのリンゴ1500ありありよ。もう分かったよ。ほら。ああ、優しいお兄さんだ。ありがとね。お友達も。お前かわいいな。元気か？気持ちいい。ネイト、いいだろう。キツネザルだぞ。ほらサリーもどう？遠慮しとく。かわいいやつ。 Oui, c'est évident. うわ、おいなあサリー。おい俺のリンゴだぞ。裏切られてやんの。Je vois pas. そういやこれが終わったら Moi non plus. 犬が Frenchman? こっから無事に帰れたらプレゼントしてやってもいいぞ。名前はビクター。いいね。ネイト、これ買ってやろうか。そんなの着るバカどこにいるんだよ。いや、ここにいるぞ。おいちょっと、なんかいい Je 匂 suis いしない vraiment か。 désolée. 確かにいい匂い。 Regardez. すみません。 Est-ce que ce sont des haricots de limo tropicaux? Vous n'êtes pas à votre place habituelle en bas des... ダメだ。忍び込むしかなさそう。こっそりな。 On m'a chassé. 忍び込むって言ったんだけど、サリー。サリー、ここから入れそうだぞ。いいね。くそ、こりゃきつい。大丈夫か？先に行っちゃったろ。追いかけるから。何？景色でも楽しんでんの？じゃあ何があるかな？街中だからな。お宝持って帰るの苦労すんじゃないの？ゆっくりやろう。とりあえず目立たないように行動だ。イングランドの印、地図通りだな。で、何を探すんだ？いい質問。この時計塔ずいぶんでかいんじゃないの？ああ、本当に。うん。これは何かな？
つつき。そりゃ正座だよ。獅子座にああ、帽子座。でもって金も上に4つ。んで、真ん中の金鳴らしてみっか。ここで間違いないな、サムを。はいよ。サソリ、水亀、獅子、お牛。留守電だ。おい、サム。こっちで正解みたいだ。折り返せ。この町は電波が悪いな。待たなくてもいいだろう。すぐに戻る。オーケー。おやべえ。すごいじゃん。見ろよサリー、まだ動くぞ。みたいだな。歯車に挟まれないように気をつけろよ。任せろ。おっと、急げ。やばかったな。大丈夫？よし、指挟むなよ。おい、大丈夫か？当たり前だろ。信じろ。聞いたことあるセリフ。サソリ座。エイブリムサソリ座かな。くそ、すっげえ音だ。エイト、うまくいったぞ。サソリ座のロックが外れた。わかった。そんじゃ次行くぞ。いい人か。よし、あと2つだな。さてと。獅子座も外れたってばってば。よし、あと一つ。ああ、やべえ。クラクラする。よし、
サムから連絡は？ああ、大丈夫か。きっと電池切れとかだろ。どうも。ネイト、やったぞ。砂が外れて床にエイブリーの印が出てきたぞ。くそ、これダメだ。待てよ、上にでっかい鐘があるぞ。待ってろ、行ってみる。よし、行くぞ。おっと、急ぎ。おわわわ。楽しい。これで時間を変えると。おお、すっげえ絶景だな。もうやべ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 。よし、そこだな。いいぞ、サリー、着いた。こりゃちょっとうるさくなりそう。サリー、危ない。悪い、ハンドルが取れた。自分で鳴らさないと。これでやるか。死ぬかと思った。何やってんだよう、サリー。くそ、まあ扉は開いたよな。結果オーライだな。無事か。さあな。サリーは？耳。行こう。エイブリーのお宝拝見だ。よし。おい、見ろ。
コインだ。ほら。なあ、もらっとくよ。何があるかな。お宝がザックザック出てくるように祈っときますか。遅いぞサム、無事か？ああ、こっちの塔は外れだった。そりゃこっちが正解だからな。待ってんぞ。おい、マジか。よし、すぐ行く。来るってよ。よし。サリー、待ってたぜ。こいつらは。おう、エイブリーとテューだな。悪友だ。